マヨ女。私は千夏、都内の大学に通う3年生。ちょっと困ったことがあってレンタル彼氏を頼むことにした。こんにちは、東野です。今回はレンタルありがとうございます。こちらこそお付き合いありがとうキャンパス内で男の人と腕を組むなんて普段なら絶対にしないけど、これには理由があって。あれ千夏、その人新しい彼氏？超イケメンじゃん。そのラブラブっぷり、たかしくんが見たら泣くよ。見せつけるためにやってるに決まってるじゃん性格悪。たかしは私の元彼。別れてもう何ヶ月も経つのに、いろんな連絡手段で復縁を迫ってくる。全部無視してるけどね。それでも大学が同じだから会っちゃうわけ。久しぶりだね、たかし。久しぶりも何も、俺はずっと連絡してただろう。スマホあんまり見ないからな。っていうかそいつ誰だよ。あ、この人、新しい彼ピ、うん、だからさ、もう私に未練たらたらなの、やめなよじゃあね、たかし。ありがとう、東野くん。君のおかげでいい加減たかしも懲りたでしょ。はい、謝礼の1万円ね。あ、確かに受け取りました。また何か困ったことがあったら連絡ください。あと今度二人で飲みに行きましょう。え、はい。こんなイケメンと二人飲み、ラッキー。このまま彼氏になったりしてと思ったのに。トウヤ、誰よこの女、浮気？お前本当にしつこいんだよ。私修羅場に巻き込まれてる？はあ、愛してるって言ったくせに。お前なんて彼女じゃねえよ、俺にはこの子がいるからさ、ちょっと一回外そう。こそこそ。この場だけ彼女でいてくれません？あいつ怒ると怖いんです。は？デートだって期待してたのに。じゃあトラブル解消のために呼ばれたってこと？まあ、うん。え？お金、私のレンタル代払いなさいよ。あは、次は絶対レンタルじゃない彼氏を見つけるんだからご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。